うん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 Quiet. ビハインドワン。あれなんで後ろって味方やられてたよ。ワイパー壁してる。入ってくれるからな。A2 全 B1 ミッドワン。ミッド夜。
ローボックス、どういうイエローボックス、イエローボックス、夜。ミッドブリム。ビハインドケア。ビハインドケア。後ろ気をつけてください。そろそろ本気で行こう。タレット展開。めっちゃ何も見えん。なんだその壁は。はい、それ。での本当に。セントリー設置。進め。AOP、BOP。全然前だ。いいかない？武器があるわ。Bに行く。リロード。はい。アラームボットはい。ボットを回収。キャリアがやられた。A でキャリアダウン。逃げた方がいいかもね。行こうか。でも時間ないかもな。マジ多いだ。ボットを回収。グレネード配置。グレネード配置。これどこだそれ。アラーム
私のこれで変だとタレット展開。怖い。グレネード展開。残り1名。あれ、グレネード展開。嘘。あ、解除されそうだった。お金あるよ。何かいる？やるじゃない。セントリー設置。ここよ。うーん。して行くわよ。了解。リロード。ビハインド夜。ここだよ。気をつけて。B に行く。A でキャリアダウン。アラームボット展開。ボットを戻すよ。ここか。B に行く。入る？ボットを回収。 A に行きたいって言ってる？あと30秒。チャージ切れ。タレット展開。グレネード配置。スパイクを設置。アラームボット配置。いたよ。残念。グレネード展開。敵残り1名。グレネード展開。やるね。お金あるよ。何かいる？セントリー設置。注意して。注意して。B 夜。じゃない。あー、キルジョイかな。ボットを戻すよ。ミッドワン。ここだよ。ミッド1、B1。ビハインド夜。ここだよ。ミッドワン。セントリー設置。敵残り1名。ボットを回収。パーフェクト。やるね。いい？銃はうん、ちゃんとかかってくれるから。お金あるよ。何かいる？誰かお金余ってない？助かるわ。誰かお金余ってない？助かるわ。
れだ、ミッドブリム。あの子いつもここにいるの。ビハインドブリム。残り1名。後ろでヘブンレイン。ヘルプ。ナイス。ドイツの家電は世界ごめんね。うん。夜が一緒に来てたな。B に行く。セントリー設置。次はドイツだ。ゴッドビハインド夜。敵を倒したわ。アラームボット配置。グレネード配置。グレネード配置。いけた？チャージ切れ。タル全開。ここだよ。グレネード展開。グレネード展開。仕留めた。足りないか。残り1名。ラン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 。おう。いい？銃はただの道具だよ。道具は考えてアルティメッ使わない。トいけるぜ。アルティメット準備完了。アルティメット準備完了。アルティメットまでもうすぐ。突撃しよう。旅がいい気がするけど。行きましょう、フェニックス。了解。アラームボット展開。間、ジャッジブリムミッド。あ、ちょっと。ここにいるんだけど。1人倒した。ブリム強い。残り1名。CT。入れられないぞ。同相場オピ。毒を消すわ。はい。はい。毒ポイズンオーブ展開。人あんま逃げないな。最終ラウンド。アルティメット準備完了。
通るんだよな。 B に行く。アルティメット準備完了。私も B 行きたいんだけ B に行く。ど。ダメ？まあ、顔出してもらってもいいけど。考えるのは私に任せて。中央に敵だ。セントリー設置。あれ、バリアなんかグレネード配置。アラームボット配置。B に敵確認。逃げた方がいいかも。カウントダウン開始。グレネード展開。最後の一人だ。戻すよ。あれ、どこあれ、解除してなかったよ。ああ、わからん。 B に行く。グレネード配置。タレット展開。援護して。B1、B2、ボットを回収。 B ロング2。グレネード展開。援護して。バリア。あれだ。イエローボックス2。スパイクを設置。リフトウォーカー排除。ポイズンオーブ展開。最後の一人だ。一人倒し毒を消すわ。残り1名。ナイス。まずいわ。大丈夫そうだけど。クラッチ。やれると思っクラシックだった。ポットちゃんを信じて。一度しか誤動作したことないし、最悪指が飛ぶくらいだから。 B 来ると。了解。アラームボット配置。グレネード
アダウン。タレット展開。やるね。マッチポイント。 B に行く。戦いは終わる。アラームごと展開。グレネード配置。セントリー設置。20。ボットを戻すよ。ボットを回収。ターゲットダウン。スパイクを設置。いやー、全然当たった。あ、いいな。全然当たんなかった。コンボックス。最後の一人だ。ミッドレイナ。ナイストレイ。ごめんね。節約するね。グレネード配置。タレット展開。ゼロ。ボットを回収。スパイクを設置。うん、ポイズンを毒の壁よ。壁を消すわ。最後の一人だ。残り1名。ナイストレイ。死んじゃダメだよ。方法なら教えてあげるからさ。ごめんね。オッケー。アラームボット展開。グレネード配置。タレット展開。B0。ミッド夜。B。アルティメット準備中。逃げた方がいい。B でキャリアダウン。グレネー
B にスパイク。敵残り1名。いや、でも B にスパイクあるんじゃなかったっけ？拾った？ここだよ。銃があるよ。スパイクはここ。あと30秒。スパイクミッド。援護して。あと10秒。ここだよ。ここだよ。ここだよ。あ、いた。まあ、ノータイム。ディフェンダーの勝利。いなぁ。アンデーとか。対戦を確認。
음. 음악 있어? 음. 괴로운 거야. 조금씩 속도가 안 난다.
あれは緊張し残り5キル。めっちゃ前あるってドミネーティング。残り1キル。対戦を確認。と
ドミネーティング。おーい。ドミネーティング。왜?
残り5キル。残り1キル。
うんうん